おはようございます。ジジイ洋蔵です。メダカの飼育セットということで今日は投稿します。こちらにですね、今我が家で孵化しましたメダカのサニーが泳いでます。ちょっと分かりにくいかもしれません。まあ、私もちょっと上から見たいと思います。どこいますかね。まだですね、孵化して1ヶ月ぐらいしか経ってませんから、まだ小さいからですね、なかなかパッと見てわからないところなんですけどね。まあ、それと見てもらえばわかりますようにですね、かなりこの、容器がですね、まあ、これは上を外すことができます。容器が汚れてますからですね、今回ですね、新たにですね、テトラのですね、メダカ飼育セット、まあ、新しいやつを購入しましたからですね、まあ、そちらに今日、入れ替える予定です。ちょっとメダ赤ちゃんメダカのですね、サニーをちょっと探してますけど、ちょっと、どこにいるんでしょうかね。おりました、おりました。橋の方にですね、じっとしております。まして、ピュッとやっぱ動きがもうすごいですね。もうパッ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 っていう言葉あるシュッシュッという感じで動きます。ここにちゃんとおります。ちょっと私が喋ってるからちょっとうるさいのかもしれません。まあ、今じっとしてます。まあ、そういうことでですね、こちらがですね、先ほど言いました、テトラのですね、メダカの飼育セットです。まあ、これだけですね、つきましてですね、まあ、アマゾンで購入しましてですね、2000円、以下というところで購入しました。だからこの今こちらに、メダカの赤ちゃんサニーが入っております。まあ、それとこれが新しいのというところで、やはりですね、2台ぐらいないとどうしてもこう使い分けが使いにくいというところですね。まあ、今のところ赤ちゃんメダカはですね、今年からメダカを買い出したんですけど、まだ1匹なんですよね。赤ちゃんメダカ1匹で、今ですね、ちょっと卵がついたのをですね、ちょっと孵化するかどうかわからないのが、ちょっと3つぐらい卵がありましたからですね、そちらをですね、まあ、この中に移動させる予定なんですけどね。まあ、このですね、商品っていうかですね、テトラの、メダカ飼育セットをちょっと紹介したいと思います。まあ、ここにもこうちょっと書いてあるようにですね、エアポンプ不要、水中モーターということを書いてあります。まあ、電気で、まあ、循環するということで、非常にですね、静かということをちょっと書いてありますね。だから特に金魚とかメダカ用ですね。まあ、この説明はこういう感じで書いております。まあ、それとですね、いろいろサービスでですね、こちらありますですね、メダカを守る水とかですね、これとかメダカを増やしたいとか、こういうのも一応サービスでついています。結構ですね、いろいろサービスでこのテトラムはついています。まあ、まあ個人的に言えばですね、値段以上のですね、価値があるように感じます。まあ、こちらがですね、今この取り付けているテトラの金魚メダカの静かなフィルターですね。こちらですね、こちらですと水量がですね、ここで調整できます。ちょっと少し動かしてみましょうか。なんか少し水量が変わったような感じがしますね。まあ、極端には変わりませんけどですね、こう勢いがですね、変わったような気がします。それとですね、このですね、フィルターはこのテトラの、まあ、専用みたいにしてありますから、ちょうどですね、ついてるのはそこにですね、フィルターがつかないように、しております。だから深さがですね、ちょっともっと深い水槽の場合はですね、これを継ぎ足せばですね、これを継ぎ足して下のにここに、黒いですね、フィルターをここにつけることができます。非常にこれは役立っているというところですね。今日
もう少しですね、これをフリーザーを循環させてですね、中の様子を見てですね、赤ちゃんメダカのサニーをですね、サニーちゃんを映したいと思います。まあそういうところで今日はですね、テトラのメダカ飼育セットの紹介ということで、まあ、なかなかこう役に立つというかですね、ということで紹介させていただきました。最後までですね見ていただきましてありがとうございます。まあ最後になりますけどね、チャンネル登録もぜひよろしくお願いしますということで終わりたいと思います。まあそれとメダカの投稿もですねどんどんしていきたいと思いますので、まあ興味ある人は見られてください。本当ありがとうございました。見て終わります。ありがとうございます。